虫眼鏡年内最後の放送となる本日は特集のコーナーに続いてこちらも特別編、題して吉明ミトンの二人で育む選曲愛愛が生まれた日みたいな感じ、こんなトーンでやるコーナーじゃないこの番組の選曲についてね、はい、毎月第1週目が僕薄いミトンの選曲で、はい、それ以外の週高橋義明さん、はいはい、お願いしているわけなんですが、うん、11時台に引き続き義明さんお願いします、はい、よろしくお願いいたしますね、これねどうなんでしょう、この番組がね、はい、放送開始前に、うん、まずこの番組のプロデューサーと僕とで、はい、一度その選曲についての打ち合わせっていうのがあって、ね、はい、いろんな案が出たんですよ。例えばそのこの間生活は踊るで紹介されてた、はい、昨日かな、あの台湾のシティポップで、ね、はいはいはい、あの紹介されてたじゃないですか、はい、そういうこうアジアの諸国のシティミュージック、シティポップスとかポップミュージックをかけるっていう案があったりとか、でもやっぱり日本の音楽メインだよね。でも日本の音楽って一口に言ってもいろんな時代のいろんなジャンル感があって、かなりね悩んだ部分、難しいですよね、なんですよね。で、あの僕最初にやっぱりパッて思い浮かぶの、浮かぶジャンルっていうのがやっぱり自分が音楽的にアーティストとかミュージシャンとして共感できるラインっていうところになると、なんていうか、まあいわゆる日本の音楽だとハッピーエンドから始まるティンパンアレイだったり、そのニューミュージック系の流れっていうのが一つ最初に出た大きな案だったわけなんですよ。なんだけども、なんかこの金曜の朝で、このいろいろこのラジオ番組を聞いてる方々のこの生活の風景みたいなものを想像するにつけ、はい、なんかそんなにサブカルサブカルした感じっていうかなんかわかります？わかります。ハッピーエンドティンパン系の割とこうシティポップリバイバルみたいな風潮があるじゃないですか、はい、そこにもうがっちり合わせていくのもいいんだけど、ちょっと面白みに欠くなっていうか、そうなんですよね、こうかといって僕が例えば90年代のその J-POP 黄金期に小学校、はい、中学校のその時期だったんで、やっぱりその洗礼をかなりがっつり受けていて、そういう J-POP の大ヒットソングをまあ書けるっていう案もあったりとか、かなりいろいろ悩みに悩んだんですよね。確かに。でいざ番組が始まってみたら、はい、初回の放送の1曲目が、はい、矢沢永吉さん。そう。どういう着地だったんですか、これ。これはですね、はい、実は結構偶然で、ええ、その放送直前に僕ツアー行って岡山にいたんですよ、はいはいはい。で、岡山でいつもご飯食べるところがあって、うん、オーナーシェフが自分のレコードのコレクションをかけながら、まあ料理作って出してくれるっていうお店で、はい、で、まあ本当にアメリカンロックから、はい、70年代のそういうニューミュージック系から、アンビエントから、もう雑多に何でもレコードいろんなのがあって、たまたま僕がそのレコード棚をいろいろ見てたら、矢沢永吉のそのソロのファーストアルバムがあったんですね。で、なんか A ちゃんなんかもあるんですねとかって言ったら、実はそのオーナーシェフの方が初めて自分のお小遣いで買ったレコードがそれだって言うんですよ。年が僕の多分10個上くらいじゃないかな、10個15個上くらいだと思うんですけど、おそらく50代くらいかな。で、A ちゃんってもちろんもう国民なら誰しも知ってるね、もうロックアイコンなわけじゃないですか。でも意外と僕以下の世代って音楽ちゃんと聞いたことないんですよ。なるほど ね、 CM とかテレビ番組での A ちゃんっていうのはもちろん知ってますけど、実際どういう音楽をやってきた人なのかって意外に知らない。だから僕それかけてもらったんですよ。これどういう音楽やってたんだろうと。そっか、ミドさんもそんなに聞いてなかった。全然聞いてなかったんです。でかけたらもう1曲目 A 面1曲目のもう本セクションが、うわ、なんだこれ、めちゃくちゃかっこいいじゃんって、結構感動しちゃって。結構海外レコーディングやってましたからね。で、クレジット見たら本セクションの人たちがもうスティーリーダウンの本セクションなわけですよ。え、こんなことやってたんだ、この人って。で、調べてったら、
もうね、やっぱりソロデビュー一発目っていうことで気合い入れて海外録音したりとか、うんうん、吉明さんじゃない、ごめんなさい。覚えてくださいよ。そろそろ覚えます。吉明さんが選曲された A ちゃんの曲でも、はい、A ちゃんが海外進出を狙って全編英語詞のアルバム作って、はい、その中からも一曲選んでいただいたりとかしたじゃないですか。うんうん、で、そのたまたまレストランで A ちゃんかけた時に、うん、なんかこれかもって、その、つまり、日本の音楽で、そのすごく有名な人、名前がすごく有名な人でも、意外にこの曲知らないでしょ、うん、とか、うんうん、あとその、名前ばっかり有名で、実はそのオリジナルのアルバムをリリースしてた時に、アーティストとしてどういうアーティストだったのか知らないっていうの、結構そのパターン多いと思うんですよ。うん、特に僕くらいの年代以下の人だと、うん、特にそうだろうし、逆にそういう曲ってじゃあ僕の年代の上の人たちからすると、まあ懐かしい曲だったり、あ、そうそうそう、この人こういう曲やってたよねみたいな発見が、再発見というか思い出すみたいなこともあって、よし、もうこの方向で行こうっていうのをその場で思いついたっていう、それで A ちゃん一発目だったんですよね。僕もだからそのイトンさんの最初の第一週の選曲にこう合わせていくような感じで、そうじゃんけん、なんかそのどっちが先に出すかみたいなところありましたよね。そうそう、だからまあそういう感じで選曲し合ってるから、はい、なんか未だになんかこうね、あの水戸さんも僕の選曲にコメントしてもらったりしてるから、はい、もうずっとこう往復書簡をそうやり取りしてるよね。なんかずっとすごく密な関係が続いてるような感じがするけど、はい、LINE ではもうスタンプ以外では会話してない。気持ち悪いって、なんか一言かけよって感じなんですよね。吉明さんはもうスイカペンギンがペコリってしてるやつで、僕はまあ大体チーカワなんですけど。選曲をね、はい、LINE でのグループで共有してるんですよね。そうそうそう、共有して。はいはい。はい、そうなんですよ、うん。でね、やっぱりその初回の放送の僕のチョイスに対してのなんか返答であったり、その1ヶ月経ての次の月の頭の僕の曲、はい、選曲があっていう、それなんかこのね、本当にやりとりを僕らの間でもすごく楽しんでるっていうところがね、結構ありますよね。で、僕がね、その、吉明さん選んでくださった曲の中ですごく印象に残ってる曲っていうのがあって、何でしょう？もう、ティンパンアレイのそれこそ、名ピアニストですね。はい、うん、で、まあ、編曲家としても数々の名作に関わってます。ピアニストであり、編曲家、佐藤浩史さんのソロアルバム、はい、1977年のソロアルバム、タイムからの一曲。これね、この間僕、音楽コラムでローズって、エレクトリックピアノについていろいろ言いましたけど、はい、うんうん、まさにこのローズ弾かせたら、やっぱりこの人、あと、マストヤさんとね、この佐藤浩史さんがもうやっぱベスト、日本ではもうこの二人かなっていう、そんな佐藤浩史さんのローズをふんだんに楽しんでいただけるこの曲、ちょっと聴いていただきましょう。最後の日から矢沢が染みる45年間のメロディー、矢沢永吉初のバラードベストアルバム、スタンダードザ・バラードベスト、大ヒット発売中。詳しくは矢沢永吉オフィシャルサイトを検索。